いい、走んなくて大丈夫ですよ。大丈夫、大丈夫です。いや、違う、やめてください、やめてください。お疲れ様でした。まずは本当にすいません、遅くなりました。ご結婚おめでとうございます。いや、ありがとうございます。僕なんかいや、ほやほやで、ありがとうございます。ラブラブで、はい。あ、そうっすか。まあまあまあ、本当。え、どうですか、調子はいかがですか。いや、もう、うん、はい、いい感じに上がってきて、体バキバキっす。体バキバキ、はい、あ、筋肉ついちゃってる感じ。もう喜んでますから。喜んでますか。よくわかると思います。そうね、筋肉ね。今年背番号を変えましたね、はい、25番、はい、中村俊輔選手も背負った番号ですけど、はい、なんで25番。そうですね、やっぱマリノスの25番っていうのは、まあ、俊さんだったり藤本潤吾さんだったり、うん、まあ、自分がちっちゃい頃に見てきて憧れてた背番号っていうのもあったんで、まあ、今度は自分がつけて今僕たちのことを見てくれてるちびっ子たちに、吉岡里奈が25番つけてるから僕もつけたいなっていうふうに思ってもらえるような選手になれるように頑張りたいなっていうふうな思いを持ってつけました。真面目になったの？なったのじゃないですか。真面目でした。真面目でした？真面目だったじゃないですか。いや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 、めちゃくちゃバカにしてたよね。覚えてますよ、ちゃんと俺は。新太くん、いやいやいや、めちゃくちゃ優しかったから。いやいやいや、バカにはしてないです。いやいやいや、もう先輩いらっしゃった。いやいや、先輩いらっしゃいました。すごいスムーズに止まんなかった。すごい。キャプテンの木田隆也選手です。キャンプはまあいい感じに。俺いる、それいる、俺いる。あ、やってたの？今さ、はい、今トーク中だったんです。あ、そうなん。いや、なんかキャンプは全然。いや、本当ですか？まだ聞いてなかった。確かに聞いてない。あ、そう。キャプテンに話聞いてもいいですか、じゃあ。あ、そう。もう僕なんか。バーターで。いや、繋いでました。繋いでない。キャプテンです。木田拓也選手です。お疲れ様です。お疲れ様です。すみません、ちょっと宮崎まで来てしまいました。アルバル、ありがとうございます。いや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 。まずチームいかがですか？いや、もう、素晴らしい環境で、まず、いい準備させてもらってるんで。もう毎年ここでいい準備できてるんで、非常に開幕が楽しみだという気持ちです。結構バチバチにやってましたよね、練習も。いや、もうマリノスの強度とトレーニングはこれがスタンダードなので、まあ新加入選手もいるんで、みんな最初は驚いてましたけど、強度の高さとスピード感に、まあ、ただ彼らも慣れてきて、いい準備できてるんで楽しみですね。新加入選手もそうですけど、まあ、チームのトップスコアラーとそれから MVP 選手が抜けるという状況になりましたけど、はい、木田選手はどうお考えですか？まあ、まずは彼らのキャリアもありますし、選手の数だけストーリーはあるので、まあ、そこは尊重して背中を押して送り出すというところで、まあ、自分が興味あるのは本当に今いる仲間とどうしていくかだけなので、繰り返しになりますけどいい準備できてますし、今いる選手たちとどうしていくかということを日々考えながらやっている最中なので、それを感じさせないぐらいのパワーと熱量を持ってやっていきたいなと思ってます。本当に木田選手は、まあ、トークでも会場を沸かせますし、はい、チームを鼓舞するところも見られてるんですけど、そうですね、吉尾選手よりはトークうまいと思います。ですって、確実に比べ物にならない。比べ物にならない。新加入選手も言ってましたけど、木田君のその挨拶とかみんな聞いてびっくりしました。挨拶の方なんだ、普段のトークじゃなくて。普段のトークも面白いし、そのなんていうんですか、それ付け足したよね、今自分で。その代表で挨拶するときに、マジですごい二三が湧くんですよね。そうですね、なんですけど、木田選手2019年からゴールがないみたいで、まあ、私サポーター含めてですね、木田選手のゴール見たいなと思ってますが、今シーズンいかがでしょうか。いかがでしょうか。いや、結構ナチュラルに喋り出す。いや、俺じゃないっすみたいな。結構普通に受け入れるんだ。いや、どう、もう言いたいことあって。言いたいことあって。何？いや、ブレラマ早く見たいな。デビュー、ま、デビューじゃねえ、初ゴールね。あれあんま知られてないから、前すぎて。アウェージュビロ岩田戦で、アウェージュビロ岩田戦、はい、まあ今年こそは、もちろんね、狙っていくって言ったら変ですけど、まあ、それはついて、来るように、取り組んでいきたいと思いますし、まあ、それ以外の仕事もしっかりとこなしながら、そこでもちゃんと貢献しないといけないっていうのはもう自分が一番分かってるんで、
そこはちゃんと表現していきたいなと思います、はい、その暁には皆さん喜んでもらって、いやもう、はい、なんかパフォーマンス欲しいですね。いや俺するタイプじゃないけど、しないですか。それこそさっきシュート練習してる時にコウタ君とその話をしてて、で今年は来るねと、コウタ君はずっと言ってくれてるんですけど、なかなか僕が期待に応えれてないので、ただ彼が言ってたのは決めてもう喜ばないと、逆に喜ばない、逆にこうやって逆にこうやってすると、まあ、それはそれでちょっと、キャッチーというか面白いんじゃないかっていうのは、いや面白いですね。斬新で、我慢できます、我慢できないと思う、封印できない、こんなんだってみんなだったらもう嫌だよ俺。逆に見てみたいですね。逆にまあ珍しいタイプだけど、まあまあもうそれは自然現象としてみんなが盛り上がってくれればいいとは思うんで、はい、まあ、皆さんの期待は感じてるんで、うん、僕自身もゴール取れるように頑張りたいなと思います、はい、今シーズン、まあ、もちろんリーグ戦もありますけれども、はい、いろいろな多分戦いがあると思うんですけど、チームとしての目標、どんな戦いをしていきますか。まあ本当チャレンジできるタイトルとかは非常に多いですし、それは自分たちが作り出した状況ではあるんですけど、あんまりそこは考えてなくて、正直もう本当目の前の1日、目の前の1試合っていうところをすごく大切にしてこのチームやってきてるんで、もうなんかあんま先のことを考えてるチームじゃないんで、もちろん最終的にはタイトルとかあるんでしょうけど、まずはこのキャンプもそうですし、いい準備をすることに集中してるって感じですかね、はい、個人としての目標を木田選手ありますか。ありますか。じゃあ吉尾選手から聞きましょう。さっきから喋ってないからさ、ちょっと深井くんありますか。まあゴールアシストで10得点絡む、うん、10得点に絡む、なるほど、なるほど。じゃあ5ゴール5アシストとかでもいい。まあそうですね。ああなるほど、はい、数字で結果を求める、数字で、はい、木田選手いかがですか。5ゴール5アシスト。いや俺はもう個人の目標はチームが勝つことなんで。なるほど。いやなんかよくないなこれ。いやいやいや、そのあれよ、なんかいやそう言うと思ったけどそのもうやらなきゃいけないこともやっぱあるんで、それは自分の中に秘めながら、まあ、カイナはそれで全然いいと思うんで、別にいろんな人がいていいと思うし、逆に彼はそれをやらなきゃいけない立場なんで、自分なんかもね、数字ももちろん残さないといけないし、自分のプレーで貢献しないっていうのは間違いなくあるんですけど、やっぱりチームを上に持っていく覚悟っていうのは自分持たないといけないし、勝つために必要なことは全部やる覚悟では持ってるんで、まあ、そういうのが常に目標ではあるんで、うん、チームを勝たせる選手、男でありたいっていうのはずっと持ってるんで、それは変わらないですかね、はい、そんな中で初戦が、まあ、リーグの初戦が去年優勝争った川崎ですけれども、はい、まず川崎のイメージいかがですか。いやもう本当申し分ない相手ですし、素晴らしいチームなので、相手に不足はないですし、思い切ってぶつかっていくだけなので、本当に面白いゲームできると思いますし、お互いの良さがぶつかり合う好ゲームになれば、見てる人も面白いでしょうし、最後はしっかりと勝ち切りたいなと思ってます、はい、じゃあ吉尾選手締めていただいていいですか。一番締めんのうまいからねマジで。俺木田君の後に喋るの本当に嫌なんですよ。本当に嫌なんだ。結構気持ちこもってたね。本当に嫌なんですよ。本当に嫌なんだ。もう頭ポリポリ書いちゃってるもん、行くんだそれで、はい、川崎選手の気温ね、はい、お願いします、はい、カメラに向かって今年1年のみたいな、ね、あいいですよ、はい、何でもお願いします、2023シーズンもまだ締めてる、締めてるこれで終わりたいところですが、これで終わりたいところですが、が2023シーズンも横浜 F マリノスに乞うご期待。あれ出した、しまった、お疲れした、お疲れしたじゃいいのかな。いや大丈夫です、ありがとうございました本当にお二人、全然すみません。ちなみに吉尾選手、斉藤アナウンサーどういう先輩でしたか。いやそれいいじゃん、それはもうめちゃくちゃ優しい先輩でした。なんかお前さ、こういうの聞いた時全部優しいじゃない。なんていうんですかね、でも慎太くんの代の人はみんな優しかったじゃない、そう、ね、まず
その中でも仏のような仏のような仏な仏のような優しさの方でした。多分本当一番舐めてたと思う俺。舐めてたでしょ。いやよくない、その優しさに甘えてたでしょ。めちゃくちゃ優しかったっす。いやいやいや、みんなだもうなんかなかったっすよね、そのなかった上下関係、一個差でしょ、一個、はい、僕たち人数も多かったっすもん。そうだから、あの圧にやられてました、僕ら8人だから。ああなるほどね、はい、そうなんです。しんたくんたちのおかげで僕たち一個下の代の人たちは伸び伸びやることができた、うん、それがいい、ね、今つながってるわけだ、はい、そういうことです。なら良かったですね、はい、まあそんなマリノスが生んだアナウンサー、お二人なんか活躍どう見られてますか。いやなんかまあこの前のスポンサーパーティーでも言ったんですけど、まあ、感慨深いじゃないけど、こうやってなんか違う仕事ででもピッチに来てくれて、こうやって一緒に仕事できるっていうのはなんかすごい不思議な気持ち。マリノスユースの先輩、マリノスユースの大先輩通ります。いやお願いします。マリノスユース話してる、マリノスユースの大先輩来ました、はい、すいません水沼です。あ、斉藤です、はい、ちょっと、はい、マリノスユースにいました、はい、ちょっととか言って、はい、マリノスユースなんだよってあっちで話した時に、はい、いや俺挨拶されてないなと思って、あ、失礼しました。入れないからね、入れました、向こうに入れないからね。失礼しました。決してこのマリノスユースじゃない、入れれば入れれば行くんですよ。あ、そこ、まあ、やっぱね取材規制されてるんで、はい、すいません、よろしくお願いしま す, すごい。水沼選手来ていただいちゃいましたけど、お話伺ってもいいですか。寒くないですか、木澤選手、大丈夫ですか。大丈夫です、大丈夫です。すいません、はい、まずいいですか、本番いっちゃって。去年ベストイレブンで7ゴール7アシストという数字を残しましたけれども、はい、何か意識されたことありますか。意識してたことは特にないですけど、まあ、とにかくチームを勝たせたい、チームのためにやりたいっていうことしか考えてなかったので、まあ、結果につながったのはもちろん良かったですけど、そこの部分が一番強かったんで、うん、まあ、結果として残って良かったかなとは思いますけど、とにかくマリノスのためにやれたことが一番かなと思います。今日まあ練習見てても思いましたけど、本当に若手選手にあのコーチングしたりとか非常にいいムードだなと思ったんですけど、今キャンプいかがですか。いや本当いい感じ、いい雰囲気でできていると思いますし、あの何よりマリノスユースの後輩たちがみんな頑張ってくれてるんで、まあ、でもマリノスユースの後輩ってあんま認めてないんですよ、まあ、ギリギリ俺までですね。ギリギリ僕までですかね。ギリギリ俺まで、それより下はもうちょっとあれで、あの水沼選手は認めてないっていう話をしてたんで、まあ、そこにギリギリ入れてよかった無理やり無理やりもうねじ込んで木田選手はもうもちろん、もうもちろん、ね、もちろんもちろん、わってなんすか、どうしてダメですか、ね、いやカイナはそんな後輩の意識ないけど、いやいやいや後輩後輩っす、後輩なんだ、はい、入れてください。今年でもちょっと増えたもんね。そうですね、確かにマリノス先生多くない、出身が増えたんで、ね、なんか小学生で見てた子が大人になってますよね。そうそう、僕そうなんですけど、それこそ、まあ、マリノス出身じゃないけど井上健太、うんうん、あの大分から来た、うん、で横浜出身で、はい、水沼選手 の, あのユニフォームを買ってたという、もう伝説の話、すごい、これはすごい。そう、うん、ちっちゃい時に僕が1年目の時に20番背負ってたんですけど、はいはい、彼は小学生の時にその20番のユニフォームを買ってたっていうすごい、それが今一緒にプレーしてる、プレーしてっていう。でもあいつのセンスもすごいなと思って、いや試合そんな出てないのによく買ってたなっていう、好きだったんじゃないですか。感慨深いですよね、脈々とつながってますね。だからね、これから、まあ、もう今32歳、はい、ベテランの域に入ってくると思うんですけど、はい、まあ、チームを引っ張っていく中で今シーズンどう見据えてますか。もうとにかく僕らの目標っていうのは一つしかないですし、まあ、その連覇ってところの挑戦権は僕らしかない持ってないので、そこに向けてやることが大事ですけど、まあ、でもいつも通りチャレンジの気持ちを持って、毎試合チャレンジしていく、自分たちの、サッカーどれだけできるかってところを意識してやっていくことが、まあ、僕ららしくできる、要因だと思うので、まあ、楽しみながらやれたらいいかなと思います。何か個人の目標とかあったりしますか。まあ、とにかく怪我しずに1年送りたいですし、もうとにかく全試合に絡めるようにやっていければいいかなと思います、うん、初戦川崎ですけれども、意気込みをお聞かせ願いますか。
まあ、J リーグの一番最初の試合ということで一番注目される試合になると思うので、まあ、そこでやっぱり今年もマリノス強いなっていう気もあの風に思ってもらえるように、一番最初から最高の試合ができたらいいかなと思います。吉田選手何か質問ありますか？質問、はい、ねえのお前質問みたいなさ、いいですか、はい、コータ君ってあの朝から、はい、朝ごはんの時からもう髪をセットしてるんですよ。なるほど。ああ、なるほどね。で、午前練終わって、うん、昼食の時もセットしてるし、うん、夜もセットしてるんですよ。うん、見てるね。それってどういうあれなんですか？うん、それ誰がどこで見てるか分かんないじゃん。じゃあシャワー浴びたら常にすぐやっぱりしっかり、これがプロです。本物のプロ。でもこれはなんか誰がやってたかわかんないけど歴代なんかいたチームで、そうですね、あの言ってましたね、そういう選手がいて、でちゃんとその誰が見てるかわかんないよプロの選手として、だから練習場にもスウェットでは来るなと、私服をしっかり着ていく、コーダ君はずっと言ってますね、まあ、そういうのは大事かなと思うのでその意識を持ってます。なるほど、ありがとうございます。君は耳が痛いな耳が痛いな、寝ぼけたような面してくるよねチッて肩やコータ君はさ、なってないですけど寝ぼけた顔してない、寝ぼけた顔してない、おはようみたいな感じで、しっかり寝癖は直してる、寝癖は直してる、おはようございます。いやいや、寝てる、基本寝てる、常に寝てます、ありがとうございました。ね、締めようとしてる。いやでも本当にすみません、お時間取ってありがとうございました。ありがとうございます。あの夕方。せっかくちょっと皆さんマリノスユースということでちょっと世代もちょっと違いますけど、なんかあるあるってあったりします？マリノスユースあるある。もう多分年代違いすぎてそのスタンダードが違うんで。っていうかどここは被ってるんでしょ？被ってます。はい。1個さっき2個さっき小田くんとかの時代と全員力さんはこの力さんを被ってるね、力さんやってる、ね、新潟の監督、新潟の監督松橋さん、はい、みんなの偉大さはみんな知ってるじゃん、ね、っていうぐらいあの人はでもまあそうユース年代のね、やっぱこうユースあるあるで先輩後輩の上限関係ないとかじゃない、俺らの時はなかったけどあった、まあ、そんなに厳しくはないんですかね、でも結構こうまあまああったんだ、はい、俺らの時全くなかったけど、ここで言ったらちょっとアウト系あ、そういうのあったんだ、ちょっと前は、はい、だんだんこうちょっと上のね、まあ、話を聞くとね、そうっすね、結構ありますよね、まあ、あ、そうなんだ、俺らが1年の時は結構まあまあまあそれなりな、俺らの時なかったな、逆に時代ちょっと前の方がなかったのかな、ファイナーじゃあ、あるじゃないとかぐらいの時はないもんね、もうギリ僕1の時はやっぱありました、あったんだ、坊主になってます、世代になってたなってたな、はい、先輩面してたってこと、いやちょっとなんか言い方よくないな今もしてるか、今もしてます、どこがすか、だか本当にカイナの先輩でよかったなって多々思います、いや後輩だったらこんな先輩地獄だなと思って、最後俺落として終わりすごい、はい、すごい滑らか、はい、すごいスラスラ出てくんだよな、そんな感じです、大丈夫ですか、あるある、すみません、ありがとうございます、ありがとうございます、寒くないですか、ごめんなさいね、全然全然全然ちょっとマリノス、え、覚えてます、はい、覚えてます、マリノスよかったマリノスタウンで、そう、めっちゃね、着替えとかね、あの、はい、俺ら締め出された時とか外で一緒になるねえ、うわぁ、また大きく沙汰してます、世代別の代表でいらっしゃって、いや、まあ一応サイドバックなんですか、いや、ちょっと今、あの、人がいなくて、本来は本来ボランチです、ボランチ、はい、うんうんうん、どうですかマリノス、いやめっちゃ楽しいです、楽しいんだ、はい、レベル高いしすごいついていくので精一杯です、でもこの環境楽しいって思えるのどうですか、いやすごい、いやカリア君、いやもう1年目とか2年目はもうなんかもう怯えながらやってましたね、ねえ僕はマスカツしてすごいっすマスカツ真面目なんですよ、真面目なんだ、いや全然わかんないですけど、プライマリーからキャプテンとかやってね、あそうです、え覚えてくれてます、覚えてます、やっぱうまかったし、うん、しっかりしてたイメージあったんで、 ありがとうございます、でそこからジュニアユース行ってユース行って、はい、そのままそうです、あすごい優秀、どうですかキャンプは、キャンプすごいきついですけど、ええコンディションはもう結構上がってきてます、あ本当、多分カイナ君も同じだと思うんですけど、ちょっと
回話しました、ね、質問してください質問して。いやリクって結構もうなんか、うん、謎なんすよ。謎謎そうす真面目すぎて。真面目。部屋で何してんの？一人部屋なんですよ。試合見たり、試合見たり、YouTube とか Netflix とか、あの動画見てます。サッカー見てんの？サッカー見たり、ずっと。はい、え、何してんですか？俺は YouTube、カンドラ見たり、Netflix。新婚さんですか、ね？あ、そうそうですね。いや関係ないから。関係。だって練習の行き帰りの車の中でもサッカーのことずっと考えてる。それはだって振り返るじゃないですか。なんか今日の練習どうだったかなみたいな。すごいプロだから。プロプロですよ。いや、カイナ君何してんですか。車で歌ってます。あ、音楽をってことですね。そうなんだ、はい、結構代表コンスタントに。はい、一応本当、はい、直近で言うと何か大会ありますか。3月にあのワールドカップのアジア予選が、 U20 ワールドカップのアジア予選があるので、あのそこに向けて頑張ってます。なるほど、はい、やっぱ代表に、ね、行くとしてもここでの練習の強度っていうのは結構どうですか。すごい大事だし、この強度でレベル上げとかないと世界に出た時にっていうのがあるので、あのすごい日々大事にやってます。今年の何か目標はありますか、個人として。今年は去年以上に試合に出れるように頑張るのと、まあ、あの個人としてあの、まあ、できることを増やしつつ質を上げていきたいなと思います、うん、はい。まあ、ちょっとリーグの初戦が川崎じゃないですか、はい、なんかこうどんなイメージありますか。川崎、川崎はもう本当に上手いので、一人一人上手い選手が多いので、自分たちもそこに負けないようにというか、自分たちのサッカーをしっかり貫けば、うん、あの勝利できる自信はみんな持ってると思うので、あのそこにフォーカスしていきたいなと思います。はい、じゃあ最後、吉尾選手、締めの質問をちょっと聞いていただいて。締めの質問、はいはい、じゃあ今シーズンの目標は。いや同じ同じそれ質問大丈夫です。ありがとうございました。ごめんなさいね、引き取れちゃって。ありがとうございます、頑張ってね。ありがとうございます。いやすごい、本当さ、小学校のさイメージだったからさ、あの敬語とかもさこんなんだったじゃん。せそうっすよね。そう、俺と同じくらいになっちゃって。話しました話した話した、ちょこっとね、うん、ありがとうございます。来た時びっくりしました。本当に俺もね見てね、わすごい、いるいるいると思った。でも風磨くんとかあれじゃないですか。そう、風磨くんとね喋りたいんだけど。風磨くん、風磨くんいる。風磨くん、風磨くんいたー。風磨くん、慎太郎です。覚えてるよ。いやマジっすか。じゃあ遠くからさ、いや慎太郎、慎太郎なんですと思いながら。やばいっすね、超久しぶりです。やばい、久しぶりです。ジュニアユース6コマ。そう、もうめっちゃめっちゃ優しいですよ。優しい先輩、ほんとに。いや俺みたいな、俺と一緒じゃない。いや違うの、あの僕ねやっぱりあのあんまり年上の方とこう関わるのがあんまり上手くなかったから、その時にねいつも気にかけていただいて。え、カイナと同じ。いや1個っす、上です。下が上か。はい、おかえりなさいませ。ありがとうございます。ただいまです。いやどうですかマリノス。素敵なクラブですね。こういうこういういい後輩がいい後輩がたくさんいるんで。いや嬉しい。可愛い後輩もいっぱいいて、さっき散々言われたんで先輩方に。木田君とコウタ君本当にアメとムチがね、はい、大事だから、まあ、いろんなところに今チーム行って戻ってきて、うん、こうなんか自分として改めて戻ってきたっていうイメージだと思うんですけど、どんな思いですか。まあ、でも中学ぶりですけど、うん、でもやっぱ一番好きなクラブに帰ってこれたし、まあ、ここがスタートっていうか、まだ試合に出ないとやっぱ選手としては意味がないんで、うん、まずはそこをしっかりと取れるように頑張る。どこ行ってもそれは絶対変わらないことですし、それをマリノスでできたらやっぱ自分としては幸せなことだから頑張るのみですね。まだあれですか、プレースキックとパントキックって足逆ですか。覚えてるね。覚えてるね、うん、そう。あ、逆ですか。まだ逆。下が左でしたっけ、うん、下が上が左、上が左か、うん、下が右。珍しい。ちょっとね見てみてほしいですけど。ぜひ。よく覚えてるね。いやいや覚えてます。さすがだわ。今年の目標を聞かせてもらってもいいですか。いや、まず試合に出るのがもちろんですし、それで試合に出てチームを勝たせる、
そこに尽きるかなと思いますね。じゃあ、イク君、質問いいですか？質問いいですか？締めの質問を、はい。もうこのくだりはやったの、二人に。いや、やりました。はい、やったんだ。俺、3週目ぐらいです。3週目ぐらい。最後出てこなくなったって、もう回ないです。締めの質問、はい、ということで。あ、真面目だから、はい、思いついた。今シーズンの目標をお願いします。言ったじゃん。すごい天丼ね。僕さっきやったからできるね。真面目なのにすいません、ありがとうございます。マジ久しぶりっすね。よかったわ。いやマジで SNS でしか追ってなかったから。いや僕もなんかいろいろ調べてて、なんかすげーってボディービルとかもやってるし。ちょっとね、いやいやいや趣味ですけど。2位だっけ、あれ。え、2位でした、はい、ありがとうございます、チェックしていただいて。やばいなと思って。しかもなんかより一層イケメンになってんです。あなたに言われたくないんですよ。いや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 、あなたには言われたくないよ。いマジでやばいっすね。めっちゃ懐かしいみたいな感じになってる。僕ですか。いや、お前もう飽きたわ。やばい、こういうこと言うとまたさ、いろいろ言われるから、本当に。優しいですよ。寒いのに、ごめんなさい、お疲れ様でした。ありがとう。